はい、おはようございます。おはようございます。Qさん。違うんですけどね。違いますね。違うんですけどね。おはようございます。ゲストのはずなんですけど。はい。Qさん、やってくれって言うからね。無理ですって。最初一人でやらせようかと思ったんだけど。もう、ほんとね、素人にそれやらしちゃダメなんですよ、ね。うん、あ、そうですか。おはようございます。あ、おはようございます。ワンさんです。ワンさん、よろしくお願いします。エロ本作ってます。はい、お願いします。お願いします。コメントが見えるようにしてください。ああ、なんか、優しい。出ましたね。はい、ちいちゃんこんばんは。おはようございます。あ、おはようございます。あゆみさんこんばんは。ああ、いや、パパおはようございます。Qさんこんばんはって言われてます。Qさんこんばんはって言ってるよね、あれね。Qさんなんで来ないんですかね。いや、だからね、大人の令和祭やるじゃないですか。そうですね、9月に。9月8日にやるじゃないですか。はい、あ、りょうさんこんばんは。Qさん来ますよ。で、僕バンドでやるんで、Qさんがその東京に来たタイミングで毎回放送前にスタジオに入ってるんですよ。はいはいはい、3時間練習してるんですよ。はいはい、で終わった後に中本食いたいって言い出して、はいはい、10時にスタジオ終わったんですよ。で中本食ってギリ間に合うだろうっていう話で、はい、今ギリ間に合ったところですね。間に合ってないか、間に合ってないか。一応間に合ってはいるんですね。あ、そうですか、そうですか、はい、スタジオ入り手前までは。あ、そうですか。あの人多分半分面白がってるところ、ね、面白がってやってますよね。Qさん待ってますよ。タバコが何言ってんだあいつ。まあそりゃ無理ですね。そんなもん俺だってタバコ吸いたいわ、そんなもん。これまさか入れ違いで、はい、あそこの月刊満足編集長がテルコになってギュッてきて、キューってなってたりします？この後タバコの入れ替えで、あれが上に行くんじゃないですか。あ、上に行って、うん、ああ、なるほど。信号のところにずれて、ずれて上に上がる。ここにQさんが座ってで、ちょっと俺タバコ吸ってくるわみたいな。ああ、そういうことなんだね。うん、あゆみさんまだ買ってないですか？あ、お願いします。チケットね、お店に持ってきますよ。ヤマトナレシコにしろ、シグナルにしろ、PSY にしろ。そこでね、あの現金で、あ、Qさんおはようございます。あ、僕真ん中でいいんですか？もうゲストで。もうゲストですか？おはようございます。今日もよろしくお願いします。あ、よろしくお願いします。どうも。お、コメントでかい。でかいよね。うん。すいません、名前動かしてもらって。すみません、タバコ吸ってました。いい加減さ、はい、あの放送前にさ、うん、あの飯食うのやめないとね、俺たちもね。そう、もう本当に学習しないよね。しないね。何回も言ってんのにほわっとしちゃうんだよね、やっぱ。そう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 、放送がさ、しかもね、酒が入っていかなくなっちゃうんだよね、満腹感が。うん、そうですね。ありがとうございます、Qさん。これ、あ、いえいえ、T シャツ買ってもらっちゃった。これね、誕生日プレゼントで、はい、早速中本の汁が飛んでますけど。あ、勲章ですね。僕はあの誕生日プレゼントに送った、ありがとうございます、はい、はい、ありがとうございます。ドルガバの T シャツです。ありがとうございます。はい、今日のゲストはQさんです。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。Qさんだよ。やっぱホワッとしてるよね。ホワッとしてるね、うん、怒りがやっぱこうないよね。そうだね、ちょっと、ね、ついさっきまでね、やっぱり上層部とか社長と会長に対して怒りがあったんだけどね、もうなんかふわっとしちゃった。ふわっとしちゃったね、うんうん、今日姫かわいい。あー、どんどん露出が増えていくじゃないですか。おっぱいこすりつけないでよ、ちょっと。肩甲骨のところにおっぱいこすりつけないで、ちょっともう本当に。そういうの言って大丈夫なの、放送で。え、そういうの言って。俺はね。あ、なるほど。俺は。おはようございます。こんばんは。あれ、これ何？これ。お酒じゃん。グラスがさ、うん、細くなったね。細くなった。嬉しい、これ。うん、ありがとう。嬉しい。なんでもっと1年半も経ってこれになるんだろう。本当にね。で、今日もね、うん、1時間、あ、見てくれてありがとうございます。1時間ねやりますんで、聞いてた話、俺の話聞いてた。ごめん、俺も聞かなきゃダメ。まあ、聞かなくていいから。あ、そうか、みんなが聞いてくれるから。そうでしょ。 でも一緒に伝えよう。あ、そうか、うん、というわけで、はい、7月25日木曜日、はい、今日も最後までお付き合いよろしくお願いします。お願いします。というわけで今日も皆さん一日お疲れ様です。お疲れ様です。乾杯。えいすいすいす。今いただきます。いただきます。本当だ、全然入ってかない。うん。あれ？開けるんですね。開けるよ。開けるよ。今日はもうオープニングからゲストがね、
まあそうですね、はい、月刊満足編集長の Q さんの怠惰のせいで、はい、よろしくお願いします。本当はね一人でオープニングやってもらおうと思ったんだけど、もうそれ本当に見えましたからもう、うん、ここで、うん、ヘルプの顔がすごかったんですよ。俺もそこで見てたんですよ、うん、もう面白いからマンさん一人で始めさせようと思って、うんうん、もう頼むわっつって見てたらやってるから、ぶっちゃけだったらもう本当にいない方が良かったです。腹が決められるんで、いたらもう絶対余っちゃうじゃないですか、うん、まだお前オープニングすらできねえの一人で。本当に切れてますね、今日切れてますね。いや本当はね、あのゲストが自分で自分を紹介するっていうのをちょっとやってもらおうかなと思ってなんだけど、ゲストの、今日はゲストの、はい、あの満足編集長の何々です。完全に点点点っていうかコメントつかないですよ。いやいやいや、誰、うん、チャンネルはそのままつって5分後に戻るみたいな書かれてたらすげえ寂しいじゃないですか。、うん、あれ触れてもいいんですかね、最近のトレンドは。時事ネタですか。時事ネタ触れた方がいいですかね。まあちょっとだけ触れますか。触れますか。はい、でも録音してますもんね普通。うん、どうですか、吉本関係の。まあ正直、はい、やっぱ俺ら芸人をもっと大切にしてほしいなと思いますけどね、やっぱり。俺ら入ってですね、やっぱりね、うん、まあまあ俺ヒット飛ばしてる方だと思うけどな。え、それはどういう方向ですか。え、何が。いや、ごめんなさい、なんかちっちゃい声がちっちゃい、なんかどんどんちっちゃくなってる声がさ。いやいや、もうどうしたらいいのか、うん、画質が悪い。画質が悪い、後ろのあれのせいですかね。あ、かき氷なんですね、うん、暑いからね今日ね、まあまあちょっとねごたごたしてますね、お笑いが。いいんじゃないですか、もうみんなやめちゃえばね。もうみんなやめちゃったらいいよね、みんな太田プロ行っちゃえばいいんだ。選べないんですか。ふんふんふんしないよ今日もね。そう、うん、まあどう思いますか、でもあの問題は。なんかその最近その若手を最後にさ、うん、若手を食えるようにしてほしいとかさ、うん、なんかみんなそういうこと言うじゃないですか、うんうんうん、あの画家にしろ、うん、ミュージシャンにしろ、うん、売れなきゃ食えない。売れなきゃ食えないやつは仕事すんの、他に。そう売れなきゃ食えない。なんでそれをさ、お笑い芸人だけさ、うん、そうでしかもさ、もう分かってたわけじゃないですか、うん、もう売れなきゃ、うん、クソみたいな給料だって、うん、でも憧れてる先輩とか、うん、仕事が多いんでしょ、だから吉本だから、うんうんうん、その分かってた上で入ってるんでしょ、お金より夢を追ってるかけてるわけですもんね、うん、それを今更ね、うん、売れてもないのに食わせろって言われてもね、うん、そうだったらサラリーマンやりなさいって話だよね、うんうん、6000人は無理ですよね、うん、6000人って何。なんか今吉本の芸人さんが6000人ぐらいいるらしいんですよ、うん、もっといるんじゃないの、そんなもん。なんか一応なんか推定6000人みたいな、うんうんうん、だからね岡本社長はね、俺はね、これあくまでも僕の予想ですよ、はい、予想のレベルね。岡本社長はね、うん、解任になるんじゃないかなと思う。俺はね、すでにまっちゃんはね、まっちゃんはもうそこまで読み切った上で、うん、はいはいはい、ワイドなショーで、はい、生放送で、うん、大崎会長ね、うん、大崎会長が辞めたら僕も辞める、うん、あの松本人志が、うん、っていうのは、それは多分大崎会長は据え置きじゃないとダメ、うん、大崎会長がいなくなったら僕はいなくなる、そしたらどうするのって言ったら社長が変わるしかないじゃないですか。そうね、だからもうあの時点でもうね、多分ね、そういうことなんだ、うん、そういうシナリオなんだ、ね、うん、そのシナリオはねできてるんじゃないかなと思いますけどね。社長藤原さんになるんですか、うん、そしたら副社長の、うん、副社長の藤原、笑ってはいけない、そう、よく出てくる、ナビゲーター役で出てくる、あれ副社長、はい、あれ副社長なの、うん、あのどもってるやつでしょ。そうです、うん、あ、そう、全然どもってなかったですけどね、記者会見では。そうなんだ、うん、そうそう。でね、あの加藤はね、加藤は勝手にやめろって話よ、俺から言わせれば。何を偉そうにスッキリのね MC になったぐらいでね、や なんか自分がまるで大物になったかのようなあの発言ね。なるほどね。がっかりですか。がっかりも、俺がっかり。
そもそもスッキリの MC に座れてるのも吉本のおかげや、吉本のおかげ、お前もともと極楽とんぼとしてどれだけの結果を残してんのよって話で、まあ山本の件もありますからね、うん、でね、その山本がな、ね、いなくなって、だけどやっぱりそのね、帰りをなんとか待ちたい、帰ってくる場所を作ってやりたいっていう加藤に力をつけてあげるために一生懸命会社側が頑張ってあのポストを用意したわけでしょ、うん、だけどそもそも極楽とんぼでそんなに売れたっていう話で、それな、ね、あ、それな、めちゃイケのレギュラーに入ったからなんとか、だからそれも吉本のおかげじゃない、吉本だから入れたんでしょ、何を偉そうに、いや、いいよ、やめて、どうぞどうぞやめてくださいって話ですよ。こんなもんでいいですか今日は、はい、オープニングは、はいはいはい、今日もね、ね、はい、一旦コマーシャル行きましょうか、まあ、そうですね、はい、では一旦コマーシャルお願いします。東口を出て徒歩5分、ボイスサンプル、ナレーション、ボーカル収録が3500円から。当日受付 OK、 スタジオ内見学 OK。 あ、そうだ、スタジオシグナル行こう。スタジオシグナル、はい、ありがとうございます。というわけでね、はい、またちょっと名前を動かしていただいて、ああ、ありがとうございます、すいません、うん、やっぱり喋りづらかったですね、そう、ゲスト真ん中いないとね、うん、置いてっちゃうですね、やっぱ、まあもうこの番組出るの何回目、実質は2回目ですね、あ、0回が入ってます、0回が入ってます、あ、第0回が入ってます、ね、第0回の、もうとにかく一番最初のゲストだからね、うん、ガチガチの、そうそうそう、大人の令和祭のことについてちょっと聞いていいですか、うん、はい、一緒にやるじゃないですか、はいはい、あの月刊満足プロデュースで、うん、あのショーをやるじゃないですか、はい、まあ毎年恒例の、まあ、恒例の野球券、野球券、ね、はい、あともう一個なんか、そうなんですよね、用意します、用意しようと思ってるんですけど、はい、一応飛びっこ前やったじゃないですか。そうですね。誰が飛びっこ、うん、あ、飛びっこって、遠隔式ピンクロボット。飛びっこを女の子3人に仕込んで、うん、1個だけ、俺たちも分かんないんだよね、はい。電波がこう、やって、1個だけ電源入ってる。1個だけ電源入ってるっていう設定で、お客さんがスイッチオンってして、はい、どれかを当てるっていう。はい、で、全員、吐き水車みたいに、アヘ声出してもらって。っていう思ったんです。本当のって言ったら、もうバカみたいにあえぐっていうね、イメージだったんですけど、みんなしらーっとしましたね。逆に無反応。無反応です、女の子たちが、ね。風俗ってそういうもんだなっていう、逆のリアルを教えちゃったみたいで、なんか、シーンとしてましたね。実際はあえいでてもそういうことだよっていう感じになっちゃってるっていう、なんか変なアンチテーゼになっちゃってあれだったんですけど、なんで。そう、だから、ハケ水車でもいいですけど、ね、あのセットが大変なんですよ。どう用意していいんですか、あれ。作らなきゃいけないですもんね。作らなきゃいけないですね、あれね。なんで、だからもう普通に水着で出回ってる権利をみんなでじゃんけんするとか、服の上から電話だと怒られないですよね。水着の上から電話できましょうか。どうすんの、ちょっと染みちゃったら。水着ですか。水着と、うん、あとなんか吸えるやつ用意してもらえば。なるほどね。まあ別に俺吸うけどね。そういうことじゃない、そういうことじゃない、そういうことではない、しかもお前はやらないしね、あ、俺はね、うん、そうか、企画側の方だから、ね、あ、俺企画、俺企画側、どっちかって言ってすまんねえの企画なんで俺企画なんで俺企画側なのだって、もう俺鳥でバンドやるんだからさ、もうなんで俺が吐き水車にまたがる、貸してくれるならね、貸してくれるならやりますよそれで、うん、電話当てるさって何、じゃんけんして、女の子とお客さんでじゃんけんして、うん、最後残ったお客さんがブーって、まあ、3人ぐらい、すいませんね、女性の皆さんね、ちょっと今ちょっとじゃんけんエッチな話してますけど、さ、野球券がじゃんけんなんだからさ、うん、違うのしよう、そうだよ、じゃあ女の子が気に入った客とかで、マジでまあ女の子かもしれないじゃないですか、そんなまな板ショーみたいなことやいやでも別に服着てますから、ね、まあ、ゲーム的にちょっとなんかあればいいですけどね、うん、そうですね、ちょっともうちょっと考えます、うん、後で相談します、そうですね、はい、でもう何分当てていいんですか、あ、秒数とか横にタイマーとかつけておきます
何秒。だってもうそんなずっとやるでしょって。だ何か先にずっとやりますずっとやりますかね。何か先にチャレンジのゲームして、そうそれによってその電マ当てられる秒数がネット風呂みたいな、ネット風呂みたいなネットコマーシャルみたいな、電マ自転車とかね、うん、ああなるほどね、それも面白いかもしれないですね。画質復活ありがとうございます。ありがとうございます。そうそうそう、まああの月刊満足というね、もうこれはまあ関東だけですけど。関東だけなんですか。関東だけです。もう雑誌はもう関東だけです。関東だけ。はい。まあ、あの風俗雑誌、風俗情報誌ですね。の、あの、編集長なんですけど。まあ、あの。青森ですよ。どうもどうも。うん。まあ、ワンさんは、あの、ありがとう。昔、僕たち一緒に仕事をしてた。はいはいはい。ね、あの後輩に。後輩に当たるんですね。そうそうそう。覚えてますよ。あの、MC 喋りましたね、ちょっとね。ありがとうございます。セレクターさんね。100万本番じゃなかったでしたっけ。え10分我慢したら100万とか、なんか何が、いやなんかソフトオンデマンドは電話10分我慢したら100万とかって。我慢っていうのはどういうこと、行かないってこと、行かないとか、なんかそんなような。でもそういうのはさ、シナリオでもう行くようになってるでしょ。100万なんか出さないでしょ、うん、まあそうでしょう、ね、そもそもやらせるでしょ。だからまあ、うん、AV はファンタジーって中の人たちが言ってますからね、うん、なるほどね、名言だね、うん、サイマンしか笑ってないけど、うん、だったらごめんなさい、だったらごめんなさい本当に、うん、そうですよね、画質とかみんな気にされてる段階で、うん、あ、いい振りをくれてますね。ヘブンさんはもうどこも雑誌やめたんですよね、うん、今コンビニで8月いっぱいでもうコンビニにエロ本置かなくなって。ヘメヘメヘメ、お酒ください。じゃあ、うん、先月でもうヘブンは全部ないですね。今日風俗誌というかエロ本自体もコンビニにもう買わなくなっちゃったんで。どこが今、はい、ないの、成人誌、あの成人欄ってなんじゃない、うんうんうん、あれが東京オリンピックと今後その外国人観光客が来るときに邪魔だ、うん、あの邪魔というかその目に触れるからよろしくないからコンビニには置かないっていう話。外人の方がエロいじゃんって。だ、外人って、外国のそのコンビニとかって、うん、まあコンビニというか大人のおもちゃ屋とかお土産屋さんってゾーニングされてるじゃないですか、うん、こっから先があの、はいはいはい、あなるほど、ビデオレンタル屋さんみたいな感じで、なるほど、ね、うん、うん、そうなんだ。そうなんですよ、そのなんか期間中とかだけとかじゃなくて、もう今後はもう置かないんだ、はい、でそれが今年の2月ぐらいに発表されて、その風俗誌はもうヘブンも俺の旅ももうやめちゃって、そりゃそうだよね、だって、はい、コンビニで置けなくなっちゃったらもう、じゃあ書店なんです、うん、書店と、あと何ですか、羽賀書店とか、うん、あの大人のおもちゃ屋さんとか、うんうん、そういうような、あ、まあそういうとこになるね。あと DVD 屋さんとかそういうところには置いてくれるようになるんですけど、でもだいぶ弱くなるもんね、手軽さがね、うん、手軽さがね、そうそうそう。でまあヘブンさんとかもネットが強いんで、あ、これを機に紙とかの印刷代とかタダになるからいいやっていうので、みんなやめちゃうんですよね、うん、ムックリンの今日ムックリン率が高いよね、うん、今日ムックリン率高い、うん、ムックリンそういう話好きみたいな、ああやる気満々だもんね、ムックリンシステム、うんうん、あのコラムみたいなのあるじゃないですか、はい、それも自分で書いてるんですか。例えば、あ、わかんないですけど、なんか満足とかにさ、うん、あ、たまにあるよね、突撃潜入系とか書いてます、書いてます、うん、書いてますよ、あのソープランドは、でも普通に聞くとさ、ソープランド経費でいけると思うとね、みんな嬉しそうがるじゃないですか。はいはい。どうなんですか、実際その仕事して実際やってみると、お店に行く分にはいいですよね。はいはいはい、はい、お店に行く分にはいいんですけど、はい、その基本的なその流れ、お店に行って実際女の子と遊んだ流れっていうのが、うん、まあそのソープだろうがヘルスだろうが全部ある程度同じじゃないですか。違うよね。その例えばシャワー浴びて、はいはいはい、一緒になってイチャイチャして、うん、シャワー浴びて帰る。はい、だ相手が変わっても大体
やることは同じなんですね。なんで近いよ、なんか近う違う書き方をしなきゃいけないから、あーそっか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 、なんで毎回書くことを考えると、うん、行く前から憂鬱にはなりますよね。スタンダードすぎたらね、あれだし。そうなんです、そうなんです。トリッキーなのももう出揃っちゃってるでしょ。出揃ってますね、うん。あと、いろんな意味ですごいの、よしあしありますけど、足の方は書けないじゃないですか。うん。まあそうだね。取材させてもらってるのに、悪いっては書けないんで。うん、ああ、そっかそっか。その子のいいとこ見つけたらいいんだよね。でもさ、でも取材だって言って行くわけでしょ。ケースバイケースなんですよ。本当に、お店の、本当に突入するけど、ね。お店の方には、うん、取材の旨は、まあ絶対に伝えてるんですけど。女の子には、いつ来るか分かんないよみたいな感じで、お店の方が、ね、覆面調査みたいだね。その臨場感をちゃんと記事にしてって言われるときは、うん、お客さんのふりをしてお願いしますって言われることもあるんで、そういうときはもう普通の客部といきますよね。でもさ、そのよしあしあるさ、よしあしあるだろうけどさ、取材だってもし知っててさ、はい、女の子が取材だって知っててよしじゃなかったらもう相当悪いよね。いやもうポジティブにいきますよね。何が？だって、いや、まあ、足ってことはないですけどね。ああ、なるほどね。今、急に我に返りましたね。ああ、そうか。ミシュラン形式。あ、近い場合もありますね。ミシュランもあるでしょ？こそっていくんでしょ？誰か。そうです。普通の書きみたいなのが。なんかもう、ミシュランみたいなの作っちゃえば？昔は、別のやつは作ってたんですよ。あ、そうなの？うちの会社で。へえ。でもあれも怒られるんですよね。お店に。お店に、うん。いや、なんでおめえのところにランキングつけられなきゃいけねえんで、ふざけんなって言って、すごい怒られたりするんで。ああ、なんか怖い人いそうですもんね。今はいない、ね。あ、そうですか。今はいないらしいです。わ、うん、かります。関東圏内はあんまり怖い人はいないっぽいです、ね。いいじゃん、作っちゃえばいいじゃん。怖い人？なめログとか。あ、なんか今結構やってる方いらっしゃるんですよ、その。なめログ。個人で？プロブロガーの方。はいはいはい、ああ、なるほどね。逆に参考にしてます、うん、ワンさんのワンさんが4点つけるっつったらすごいよっつってあの人4点なんかつけねえよ。でもこういう仕事してると大体4点になります。ああ、そうか。逆に ブリヂストン方式がよくわからない。あ、ミシュランの人形じゃないですか。ああ、そういうことか、うん。あ、マノチおはよう。マノチ。テリ君どうも。もういないらしいです。ああ、怖い人がですね。ああ、察してください。そういうことだよね。あ、そういうことか、うん。そういうことだよね。うん、反射ね。うん、反射はいないんじゃないですかね。反射はいないはずですよ。関東圏は。うん、ちょっと一回宣伝しておきましょうか。大人の令和祭のチラシをちょっと出ますね、斉藤さん。うん、お、違うぞ、これ。はい、来た。はい。9月8日ですね。9月8日の日曜日。はい。新宿のクラブサイエンスというですね。はい。オープンが5時ですね。5時から10時。もう5時から来てほしいですね。ね。もうこれだけ出演者いるんで、はい。行くんで、はい。もう序盤からショーケース行くんで。もうね、本当に内容盛りだくさんのもうお祭りイベントですからね、はい、バンドあり、はい、歌あり、ダンスあり、DJ あり、うん、エロあり、エロあり、SM あり、SM ね、もうマッチョあり、トークショーもありと。これね、トークショーをね、うん、トークショーなんで、うん、序盤にやるんですよ、これ、うんうんうん。これを見逃してほしくて、先週のゲストなんですけど、はい、まあ面白いですよ。ね、あの人のトークショーは。もうあんまだ会ったことないですよね。ああ、そうですか。あの人も2回目でしょ？ 2 回目、2回目。ね、うん、もう1回待ってないんですよね。5時から来てち。うん、もう、で、関さんとね、僕は同じ北極の蝶っていうバンドで、はい。もう、やってますんでね。やりますんでね。はい、で、なんと、この番組の姫も。ね、楽しみだよね。ね、姫もね、ショーケースやってくれるので。うん。うん、もうその時はもう一番前のセンターはもう俺だからね。イケメンありです。悪いけど地位は俺の横か後ろで。いやいや、入り込めないぐらい行くらしいよ。マジで地位。あ、そうじゃなくて姫の時のショーケース、うん、もうチケット相当売れてるらしいよ、その日。そう行くよって人がもう、そう、もうヤマトのパワー、ヤマトのパワーが
前占領されちゃうから。で専用の踊りとかあるらしくて。そう。俺そこはちょっと間入ってくる怖いわ。俺たちそれ見て後ろで、うん、こういうことやったらいいのかな、うん、なんか。さすがに。終わって帰られるの嫌ですよね。え？そのまま残ってほしいですよね。まあまあ残るんじゃないですか。だって見たい見るでしょだって。あのこのチケットはですね、E プラスもあの取り扱いがありますね。ありますし、はい、今週と来週ぐらいから、8月ぐらいからは、山野成志子さん、うん、バーシグナル、はい、PSY、はい、で置こうかなと、うん、取り置き、うんうんうん、取り置きというかその置いてそこで現金で買えるようにと、はい、入場が、3000円でワンドリンク付きなんですけど、うん、E プラスの方はドリンクつけられないんです、うん、で2400円になってます。はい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 、チケットが、はいはいはい、うん、もうあの早速ムクリンシステムがね、E プラスの URL 貼ってくれてますから、ありがとうございます、ありがとうございます。満足にも載せてくれるんですか、また載せます、載せます。あ、本当ですか。いつまでにこれ渡したらいいんですか、これ。まあでももうあの PDF っていうか JPEG もらってるんで、はい、はい、じゃあ載けてくれるんですね、はい、ありがとう、ありがとう、いつもありがとうございます。9月前にはもうマチャコも名古屋から来なきゃダメだよ、マチャコも。そりゃそうだよ。うん、マチャコ、姫見たいって。うん。うん、マチャコ来なきゃダメだね。姫踊るんだぜ。うん。姫踊るんだよ。しかも、キレてんの。姫？ええー、俺もうちょっと一番前で見たいな。ダメかな？袖で。ダメかな？袖ならいい。ヤマトのお客さんに俺芝かれそうだからさ。お前いつも姫のこと触りやがってっつって。やっと会ったなっつって。やっと会ったな、急この野郎っつって。ありえる、ありえる。逆にみんなで匂い嗅がれたらどうしますか？いや、もうほんと怖いんだよね。だからもう俺、本当こういうあの、ちょっと、あの、コメントとかで、なんか、接してるぐらいがちょうどいいんだよ、俺、本当に。最前センターは譲れない。うん、ほら。あちゃこ来るでしょ。いや本当にね、すごく内容盛りだくさんですね、うん、今回10時までですかね、うん、確か10時まで5時間5時間やりますんでね、はい、よかったら遊びに来てください。はい、ぜひ来てください。はい、お願いします。はい、よろしくお願いします。このまま一旦コマーシャルいきましょうか。はい、わかりました。はい、お願いします。では CM です。はい、お願いします。新宿、渋谷、池袋、月刊満足、吉原、五反田、うぐいす谷、月刊満足、新橋、上野、錦糸町、月刊満足、横浜、川崎、千葉、埼玉、月刊満足。安心、安全、気持ちよくをモットーに関東首都圏の風俗遊びをナビゲートする月刊満足は毎月17日発売。お求めはお近くの書店、コンビニで。はい、はい、どうもどうも。それではね、うん、お酒じゃないや、姫クイズいきましょうよ。姫クイズいきますか。姫クイズやりましょう、はい、せっかくですから、もう。というわけで、はい、もう準備できてるですかね、今日は。できてるですね。じゃあ今週もいきましょうか。はい、いきましょう。独断クイズ、正解は姫だ。イエーイ。初めて見る方にはね、一応説明しましょうか。姫がジェスチャーで、ジェスチャーとか何かを言います、伝えます。うん、のでそれを、何か当ててください。でね、シールが聞いてます？ Q さん、シールがね、うん、ステッカー、はい、番組オリジナルステッカーがなくなりましたので。あ、なくなったの？リニューアルしてまた作りますんで、はい、今日のまた、だってロットがあれでしょ、また100枚とか作るんでしょ。そうですけど、またそんなに やるの？また番組ずっと、いや、それこそ令和祭でなんかバーッとやってもいい、ね、配るの？配ってもいい、ね、令和祭で配ってもいいな。なんかわかんないけど。無理して殴らさなくてもいい、ね。というわけで、姫が何を言ってるかをコメントで当ててください。はい。それでは、よーい、ワンさん、ちょっとどっちかに。はい、ああ、で、じゃあ、こいつっつんだよ、お前、この野郎。よーい、スタート。今日はうろうろしてるだけだ、うん、かき氷違う、それは背景だ。あ、またした、またした。
汗かいた。それだけ今日。嘘。大人の令和祭考え中試験官。あ、なるほどね。考え中。マラソン。扇風機。秘書、Q さん。Q さんって何？オリンピック。あ、なんかドア開けたぞ。閉めて。座った。トイレ。選挙、国会議員、愛席居酒屋。当てちゃったんだ。え？当てちゃったんだ。え？当てちゃったんだ。ダメじゃん、当てちゃったな。本当に。やべ、当てちゃった。トイレ。もう一回、もう一回行きましょう。トイレ、トイレ、トイレ、トイレ正解。うん。だってトイレだって鍵閉めたからさ。正解はトイレでした。トイレかーい。すいません。すいません、僕当てちゃいました。信号が当ててしまいました。ダメ、だからあれ言っちゃダメだった。だめだ、だめだ、もう一回、もう一回、もう一回行きましょう。もう、うん。違うのがある、違うのがある。違うの。はい、お願いします。それでは第2問。2問、どうぞ。なんかね、ごめんマチャコ。漫才。当てちゃうじゃない。あ、当てちゃう、当てちゃう。かなり寄せにいってます、ね。当てちゃう。芸人なんでやねん。シャワー室。加藤すっきりトイレ。あ、なるほどね。お笑い。往復ビンタ。お笑い。お笑い近いね。もう近いよね。チョップ。芸人。吉本興業。吉本興業。泣いてるね、泣いてるね。会見。なんでね。なんでね。島木ジョージが死んだ。パチパチパチ。謝罪会見。論文量。論文量欲しい。論文量欲しい。ドラえもんの漫才。邪魔すんやったら帰って。邪魔すんで。アツシ、冗談、宮迫、酔っ払い。宮迫。ビンタしてる、ビンタしてるな。ちゃうねん。ちゃうねん、惜しい。アメトーク。アメトークも惜しい。いや、反射、反射。なんでやねん。蛍原。蛍原近いの？アメトークが近い？その下？ハリセン。ハリセンボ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 ン。くぼっち正解でございます。うん、欧米か。うんね、え、ハリセンボンは当たり？春菜。スッキリで春菜が泣いたりとか。あー、なるほどね、なるほどね。途中で。ほっぺたやった、ね、ああこのほっぺたがそうか。あーあー、なるほどね。さすがさすが。ああ、よかったよ。ありがとうございます。くぼっちには、はい、サービス券、サービス券じゃねえや。ステッカーを、ステッカーをそのうち、新しいの作るんで。なるほどね。はい、加藤スッキリハリセンボン。ね、なるほどね。だから膨れたのか。姫に一杯あげよう。姫に一杯あげよう。もう一問いける？もう一問いける。もう一問いける。すいません、当てちゃったもんですが、すいません。なんか申し訳ございません。当てちゃったんで。申し訳ございません。それではもう一問。どうぞ。何も言わないようにしてる。そうそうそう。マチョコの iPhone の調子悪いのはもう速度制限じゃないの？東京観光、デート。デート。デートが近い。渋谷のキャッチ。夏祭り。花火大会。アイドル。お、なんか食べたぞ。おいしいってやってる。夏祭り。待ち合わせ。なんでやねんやって、なんでやねん。
なんでやねん。これいいよね。今の関係ないですよ、ね。これ今のなんでやねんは関係ないよね。関係ないです。なんでやねん。ディナー、お食事、近い。面白いのが出ちゃったね。婚約指輪、違う。食事会、スイーツ。なんでやねん。あ、なんでやねんって言ったらちょっとやらしてくれ。なんでやねんって言ったらあれやらなきゃいけない。お見合い、お見合い、夜景、遠くなってきた？ねえねえ。デートが近かったもんね。デートとか食事とかが近かったよ、うん。そうそうそう。ディナー、お見合い、お見合い、近い近い。高級レストラン。近い、超近い、超近い。なんでやねん。なんでやねん。かわいいな、このなんでやねん。女子会。ホテル。フレンチ。フレンチ。フレンチ。夜景の見えるレストラン。これ当たりじゃないの？惜しい、惜しい。惜しい、惜しい。惜しい。惜しい。夜景の見えないレストラン。なんでやねん。なんでやねん。レストラン、フレンチ、レストラン、海の見えるレストラン。なんでやねんレストラン。なんでやねんレストラン。やってくれた。展望台、高級ランチ。ハレンチ。フレンチから。フレンチから来てるんだね。青大豆。なんでやねん。高級ステーキ、ホテルビュッフェ。ホテルビュッフェ近い。高級ステーキが近い？お金持ち。なんでやねんランチ。なんでやねんランチ。やってくれるな。ランチなんだよね。マチャコはもういいんだよ。マチャコはもう踊らされてるな。お子様ランチ。イタリアン。高級ディナー。高級ディナー。惜しいんだよね。惜しいんだよね。英語ステーキ。惜しい。惜しい。惜しい。3ってやってるぞ。ユイの。違う角度から来るんだよ、うん、鉄板焼きお肉。これなんだろう。なんかやったぞ今。なんでねーん。マチョコもう楽しくなっちゃってる、うん、フォアグラ、告白、肉。天然天然。ビーフ、おにぎり。テーブルマナー。ヒント、姫は行ったことありません。なんでやねん。姫行ったことないんだ。おにぎり、なんでやねん。3ってやってるよね、3って。3ってやってんだよね。ジョップポ？なんだそれ。コマーシャルね。三つ星レストラン。三つ星レストラン。なるほど。あー、そういうことか。なるほど、3ってやってたもんね、それはね。あー、なるほど。あー、難しかったね。ヤマトラデシコ、三つ星レストランね、ちんちゃん正解でございます。おめでとうございます。おめでとうございます。またロッカーの扉の内側のステッカーが増えるね。増えるなるね、うん、これはちょっと新しくしましょうかね、うん、ね、うん、新しくしましょう。もうステッカーをね。ステッカーね、はい。もうちーはロッカーの扉開けたらもう木曜日の下はステッカーだらけ、ね、あの QR コード読んでもうん映らないからね。あのショールームだから。ああ今ね。新しく変えなきゃいけない。そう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 。はい。食べログ、なめログ、ミシュラン、三つ星。なるほどね。なるほどね。うん。なんなのその答え合わせシステムみたいな。パパが今日教えてくれるんだよね。どうしてこの問題にしたみたいな。どうなんだろうねあれ。うん。どっから来たんだっていうから、ね。ロッカーに貼れよちゃんと。あ、すっきりしてほしいからね。あ、なるほど、なるほどね、というわけで、はい、独断クイズ正解は姫でした。ありがとうございました。姫なーん。すいませんでした。今こそなんでやねん、うん、なんでやねん。はい、というわけで一旦コマーシャル。コマーシャルどうぞ、はい。全ての人に最適な選択と言ってくれる会社を目指して、集まれジョブパー。
はい、はい、どうもですね、はい、そう、スカート短いんだ ね、 今日ね、あのね、本当今日っていうか、まあどうだろうな、いつもみんな見てるから分かると思うんだけど、はい、俺の出る日は本当露出高いんだよね。あ、もう分かってますからね、うん、来週は Q さんですよってことがね、うん、そう、うん、俺用にちょっと露出度高めてくれてんだよね。まあ、じゃあ匂い嗅がなくてもよくないですか。え、匂いは嗅ぐ必要ないですね。匂いなんか、あれ匂い嗅いでないんだよ。匂い嗅いでないですか。あれ鼻息をかけてんの。吸ってるんじゃないんだよ、出してんだよ俺。どういうことですか。え、どういうことですか。何、そうそう、俺もどういうことかなと思ったけど、もう1年半このやり取りしてるからもう慣れたんだけど、あれね、かけてんの、そう、鼻息を、うん、くんかくんかじゃないんですよね。そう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 、出してる、出してる。え、なんかサワサワさせたいんですか。え、サワサワさせたいんですか。 何が、その圧っていうか、その、うん、鼻息圧みたいな、うん、まあ、ちっちゃい俺がいっぱい、その時ちっちゃい俺が出てくるの、これじゃーって出てくるの、ちっちゃい俺がね、チョロ Q がそうそうそう、いっぱいビビッとこう孫悟空じゃんお前、鼻から古文出すなって。ああ、僕は好きですよ。マーキングって書いてますよ、マーキングですね、マーキング、そう、マーキングですよ。ムックリやっぱ何でも知ってますね、やっぱね、ひめくり最近難しいよね。 Q さん、スカート短い女性はドキドキしますか。まあ、そのドキドキはしないね、おっと思うけどね、おっ、でもね、俺あんまりちょっとね、短すぎるのはね、逆にあれなんだよね、品を感じなくなっちゃうんだよね。品お求めになられてる。もちろんお求めになられてるんです、ね、僕はもちろん求めてますよ。で、できれば膝よりちょっと下ぐらいのタイトっぽいのとかお好きな感じですか。ああ、そうね、それぐらいの方がいいかな。人による。まあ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 、そうね、人によ、そりゃそうだな、ね、うん、品位をお求めになるんですね。そうなんです。あんまりにもこうなんかもういるじゃん。でも品あるじゃないですか。え、品あるじゃないですか。だから好きじゃん。だからすごく、そんな切れます。喧嘩するじゃんお前。そんな切れます。だからすごく好きじゃん。だから、ほら、あの、見てか、あの顔、もうみんな見れない。みんなには見せれない。見せれない、あれ見せれないな。あの顔はみんなには見せれない。やっぱスカート短いよね、やっぱね、あれね。もうほんと、もう、ガーッと、隠すのか。重え公共の、あれで、ああ、そうか。出すな。ああ、そうか。聞こえちゃったから。うん、そうね、俺清楚な感じの方がね、俺ちょっと逆にこう燃えるんだよね、うん、あ、聞こえてた。重え、やべ、聞こえちゃった。今日あれですよ、はい、歌隠してるでしょ。いや、隠してないですよ。あ、そう、うん、なんでいつもだったらさ、グループラインにさ、うん、カラオケこれねっていう、ああ、そうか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 、今日直接裁判に言っちゃった、裁判に、うん、カラオケこれでお願いみたいな、うんうんうん、あ、隠してるわけじゃないよね。隠してるわけじゃなかった。なるほど、ね、そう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 かそうか、いつもね、そう、グループラインにあれ入れるもんね、うん、あ、来週がゆきおさんですかね。そう、 PSY の、令和祭の主催者が僕と、はい、一応ゆきおの2人でやってますんで、うん、はい、あ、姫のポラロイドも売ったらいいんじゃないですか。だから、ああ、あの、当時チェキってか、はいはいはい、チェキ販売コーナー当日ね、あったんじゃないですか。そう、はい、もうあの、もう全然大いに、あの、大和の物販コーナー作ってくれて、全然大丈夫、全然大丈夫、結構です。令和祭ね、令和祭。くぼっちもじゃあよろしくお願いします、ほんと。くぼっちはもう、初期、第1回目からやってくれてるんで、うん、あの、DJ をね。うんうんうん、お、ちゃんと考えてるらしいですね、物販。改めて。うん、じゃあ、あの、俺と姫のツーショットのチェキを販売しますんで。ちーちゃんにはね。はい。ちーちゃんにはね。ちーちゃんにはね。はい。キーって、はい、1000円出して、それからキーって。はいはい、まあいろいろありますもんね。でも、うん、ハグがどうのとか、あ、いろいろ近いアイドル系とかだと物販はいろいろあると思うんで、ハグはちょっとやらしいんじゃないですか。まあ、そんなことあるんですか、アイドルで。
なんか地下アイドルで やられてる人とかいますよね。ハグいくらでできるんですか？2000円とか、うん、まあそういうのとかじゃないですかね。握手会、姫の握手会っつって、みんな並ばせて、うん、みんな一人ずつ順番来たら、俺と姫が握手するのを見せるっていう、ね。見せるっていうね。そうそう、ずっと、うん、はい、次の方どうぞ、つって。その、はい、その横で Q さん引っ張たける系を打ったら、すげえ金になりそうです。ああ、いけるね。いけるね。中はダメだろ。中とかあるの？ラップがあるはずです、なんか。あー。AV 女優さんとかで。なるほど、なるほど。ラップ中みたいなとかはあるかもしれない。ちょっと姫、ちょっとラップ持ってきて、ラップ。そういうことじゃない。うん、なんでお前がすんのよ。だからまた引っ張たける券が。ああ、そうか。売れます。やばい、当日本当に怖い。当日本当に、当日本当にヤマトのお客さんとか来たら怖い、俺、本当に。会うことになるからね。今までは俺画面。そうそうそう。で、俺コメントでしか文句言えないからね、Qさんにね。そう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 。で、これ、見てる人いるじゃないですか、ヤマトで、うん。で、コメントしない人もきっといると思うんですよ。うん、その人は本当に怒ってる人だよ。うん、普通だろうね。そうですよ。ビンタって言ってんのに、うん、なんか3枚ぐらい買って、グーッと拳で拳でいいんですよ、ね。うん、怖い。怖えなぁ。ちっちゃ、ちっちゃ、やべえなぁ。チーも怖えよな。まあ、とにかくちょっと、面白い回にしたいなと思って。いやいや、本当にでもね、はい、もう本当に見る価値あり、参加する価値ありの、ね、イベントなんで。イベントなんでね。はい。ワンさんもちょっと、はい。練ってきていただいてね。はい、そうですね。はい、野球券じゃない方野球券じゃない。野球券はね、もう無条件の盛り上がりますからね。ね、いや、本当ね、大人のって言ってるだけあって、まあ、この、ワンさんもね、ワンさんもこう、協力してくれて、はい、ね、ショーケース作ってくれますけど、Q さんぶつ人のコメントが急に上がり始める、枚数買えばいいんでしょって書いてますビンタ券売ってるもんだと思ってる毎年行きたいなって、はい、やめてよ、ちょっとみんなで俺のことぶとうとするの本当に唯一無二のイベントですね。そうですね。だって考えたらすごいですよ。だってライブハウスクラブで、うん、歌を歌う人がいて、バンドもやって、DJ もやって、踊る人がいて、でも踊りだけでもレゲエダンスもあり、マッチョダンスもあり、ヤマトのね、アイドルショーケースですね。ショーケースもあって、ね、うん、踏んで、ちょっとエロスな出し物もあります。あります。でうちだけじゃなくて SM 系のショーとか、はい、SM ショーもね、もう本当ね、SM ショーなんても高いですからね、もうちゃんと見ようとしたらね、ちょっと本格的な SM ショーなんで、なんかね、美しいんですよね。そうそうそう、あんまやらしいんですけど、最初はちょっとね、エロい目でパッと見ちゃうんだけど、だんだんもう本当引き込まれて、ね、引き込まれてすごいショーなんだよね。そう、黙り込んじゃう、うん、本当にね。最近女の子もストリップ劇場行くって、あ、本当ですか、いうのがもう、あ、ちょっとサブカルの社会現象ですけど、うん、それの入り口としてもいいかもしれないですね。あ、なるほど、そのバーレスクとかも女の子さん多いもんね。そうですね、うんうん、なんでみんな俺を叩く、もうビンタの話ですげー盛り上がってんじゃん。キューさんのビンタ楽しみにしてますこれ放送終わった後すげえ俺怒られるかもしれない余計なこと言ってってみんなそんなに俺になんか溜まってたの、ちょっと。いや、だからちーちゃんは溜まってるじゃん。マーキングするからですよ、うん、だから本当マーキングするから、うん、さっきね、ちょっとスルーしちゃったんですけど、うん、チケットはどうやって並ぶんですかみたいな、あ、はいはいはい、質問があったんですけど、うん、入場ね、入場はね、並ぶとかない、席がないんで、そう、オールスタンディングなんで、基本ね、スタンディングなんで、オールスタンディングなんで、はい、順番とかないです。だからチケット持って来た順番に入ってもらいます、はい、でも中でもこう、もうちょっとフリーな感じなんで、はい、ずっとフリーですね、はい、バーカンが手前にあって、はい、で酒飲みながら、はい、見たいショーがあったら見に行くみたいなね、はい、感じですね。意外とみんな早めに例年来てますよね、なんか。そうですね、もう結構列できてますもんね。そうですよね、うん、なんで早めにいらっしゃってもらった方が、うん、そう、整理券番号入場とかじゃないですね。俺と姫ブースは一応並んでもらわなきゃいけないけど、ね、握手見せるやつ、握手見せるやつとぶたれる方がぶたれるやつ、ぶたれる隣で、それ隣の俺のそのブース楽しそうだね。そうそうそう、握手並んだ人が次俺 のビンタベース、ビンタブース、ビンタブース、ビンタブースに並ぶっていう。ここになんかクーラーボックス冷やす用のやつ。
俺は面白ければ、りょうさんは本当にビンタしたい、したいみたいですね、うん、やっぱり、ね、うん、やめてくれるかな、本当に握手全力で剥がしてビンタしますね。ひめひめお酒ください。剥がしてて、キューさんと握手してるのを剥がしてバチンっていくってことですよ、うん、さっきサチンちゃん剥がすってだけ言ってたからさ、剥がすって何のことかなと思って、その握手会の握手ですね、握手の話ですね、はい、時間終わりですっていう、はい、それを剥がすっていう、剥がすっていうやつなんです。撃つな、射撃で俺を撃つな。あんた演者側だろ。そろそろ歌聞かせてくださいよ。もう歌いますか。歌いましょうよ。本当ですか。はい、本当に。だって11時50分だよ。あ、そう。ワンコーラスですよ、今日は。ワンコーラス。短いの？もうね、声が出ないですよね、今。だからね、本当に今日選曲ね、すごく悩んだんですよ。しかも今日リハやってないでしょ？リハやってない。あれだから。キューさんの皮を剥がすんでしょ？俺の皮を剥がすの。お前が撮るんじゃねえ。ちょっとここ見てると、こうしといた方がいいかなと思って。俺の楽しみを奪うな、お前。なんでやねん。俺の楽しみ奪わないでくれる、これ。すいません。じゃあ、だから、ワンさんのお酒を、今度、キューさんも受け取ったらいいんじゃない？ほんと？うん。ワンコーラス歌ってる。じゃあ、これあげるわ、じゃあ。ああ、そうです。あげる、あげる、あげる。ナイスって、ほら。なんなの、みんな、ちょっと。まあ、ちょっとフルバージョンお願いしますって。今日何歌うんですか？今日はね、ちょっと声の調子が悪かったんで、そんな声でも歌える歌をと思って考えた結果、ウルフルズの万歳を。ああ、なるほどね、はい、ちょっと、はい。ちょっと声張りますけどね。なるほどね。ちょっと声張りますけど。もうバラード縛りはやめたんですね。まあでも、万歳も、ね。ゆっくりか。ちょっと。ミディアムぐらいか。うん。うん、そうか、みんな、なんだかんだちょっとあれなのかな。俺の振る舞いにフラストレーションが溜まってんのかな。うん、まあそういうことはあるでしょうね、やっぱり。こっち、こっちやん。うん、ありがとう、ありがとう、ありがとう。キーはい、どうぞ。うん、サティよ、サティよ、俺の手。うん、やってくれ、もう。なんでやねん、やるところに。なんでやねん。なんでやねん。姫、楽しんでるよ。そう。姫が好きでよかった。あ、万歳ですね。うん、じゃあ姫、姫歌うよ。もう今日さん歌うからね。俺にもかかってますけど。あ、そう。俺にむしろお前にかけてたよね。なんかそうですね、うん。分からせてあげたの、ちょっと。あ、感覚を。入ってんだよってことね。ちっちゃいキューちゃんが出る感じ。うん、まあまあ出てました、ね。出てました。出てました。はい、というわけで、はい、じゃあそろそろ歌いますかね。あー、ごめん。今日ね、リハやってない。リハしてないからね、大丈夫かな。ぶっつけなんですよね。うん、まあ、サイマンさんなら大丈夫でしょう。サイトさんですから。うん。ああ。え？サイトさんどうぞ的なこと。やりますよ。言ったらね、知らなかった。で自信がないから声ちっちゃくない。知らなかった。何それって。はい、金毛って何？分かんない。あ、金毛、あ、キモいってことね。何なの？あ、金毛ってなんか、うん、うん、まあいい。くぼち超俺のことディスるじゃん、なんか。うん。くそ。覚えてやがれ。じゃあちょっとお願いしますか。はい、というわけで今日はですね、はい、ウルフズのナンバーから、はい、万歳でお別れです。はい。はい、お願いします。お、かぶった声はいいんだよなって、なんだよ。失敗したね、裁判ね。絶対歌詞見えないですよ。イエーイ、君を好きでよかった、このままずっとずっと死ぬまでハッピー、万歳、君に会えてよかった、このままずっとずっとララララ、二人で。つまらないことで
君を困らせて思い出すたび赤くなる笑っちまうくらいに毎日はただもう過ぎてくあっという間にすげすげ幸せな気分の時は帰り道で君を思い出すコンビニをうろうろしながら思い出し笑いを噛み殺すダサい過去はしたくない歳は取らないように作り笑いなんかしたくないでもやっぱグッとくるほどの女は心の中に一人だけキザな言葉は照れくさいカッコつけずに行こういつも二人でじゃれてたいだからベイベーここへおいでよ、yeah! 君を好きでよかったこのままずっとずっと死ぬまでハッピー万歳君に会えてよかったこのままずっとずっとラララ頑張ります、はい、すごいねちょうど59分ありがとうございますありがとうございますありがとうございますいやうまかったね見たねありがとうございます、うん、歌うまかったねありがとうございます相変わらず、うん、ありがとうございますあー久保地も歌は褒めてくれるんだねありがとうございますビンタはしたいけどねビンタはしたいけど歌は褒めてくれる歌は褒めてくれるねはいありがとうございますありがとうございますマチャコ来いよ、東京、9月8日。あ、そうだね。それはマチャコは来なきゃダメだよね。うん。うん、タクちゃんとかもね、来るしね。みんな来るね。はい。はい。せいちゃんも来るのかな？せいちゃんはどうかな？うん。血迷ってるからね。うん。うん、ああ。いいものはいいって言ってる。でもいいものはいい。ありがとうございます。ちょっと引っかかるんだな。なんかちょっとな。ちょっと引っかかるんだな。でも褒めてる。まあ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 。あれだって逆の意味でしょ？うん、そうだね。歌はいい。うん、歌は良かったよってことでしょ？うんうん、いいものがいいですね、うんうん。
ジャンボ来ますよ、ジャンボ。おお、マジで、うん、おお、マジで、うん、ジャンボ来ますね。マジで、はい、じゃあ、リエさんにも売りつければいいね。リエさんにも売りつければいい。あと、もしかしたらだけど、うん、ベアーズの時の、ミキさんで、ケメコって覚えてる？おーおーおお、イノケメ。イノケメ。うん、イノケメの、ケメコ。ケメコが、うん、ケメコがなんか最近、この間ジャンボから連絡来て、ケメコって覚えてるって言うから、覚えてるよ。イノとケメコのケメコでしょって言ったら、イノって誰だみたいなこと言うから、ジャンボは多分俺らがイノって呼んでたことを知らないのかなと思って、うん、でケメコがキューちゃんと飲みたいって言ってるんだよねみたいな、だから東京来るときもし都合が合えば、うん、教えてみたいな、うん、じゃあ9月8日にでも、まあ、9月8日においでよっつって、うんうん、じゃあちょっと聞いておくっつって、うん、多分リエさん来るから、リエ来るから、うんうんうん、リエ来るからジャンボは間違いなく一人でも来る、まあなるね、もしかしたらケメコも来る、来るね、はい、ちょっと面白そうだね、はい、うん、僕まあまあ呼びますからね、あ、それはもうすごいですね、ありがとうございます、まあ、ありがとうございます、さすがさすがですね、ありがとうございます、パパと、はい、姫呼んで乾杯しましょうか、うん、そうですね、はい、はい、お願いします、パパ、姫、かき氷の映像さ、うん、見てるとちょっと涼しくなるね、やっぱなんか今日がかき氷の日かなんかなんじゃないですか、確か、あ、そうなの、そうなんだ、昨日今日からいきなり暑いよね、暑いです ね、びっくりしましたね、うん、逃げてきた、ね、逃げてきた、ね、スカートの長さチェックされましたよね、パパ、はい、持ってくるのは飲み物だよ。飲み物を持ってきました。なんかビニール袋を持ってますけど。そうです、飲み物を持ってきました。うん、ちょっと告知してた例のブツを。あー、やりますか。お持ちしたんですけど。マジか。何？ 3 本あるんですよ。終わります。わかりました。何？じゃあ、お渡しします。はい。え？そんなの一気できないよ。まあ、一気じゃなくても僕炭酸は飲めないですよ、まあ、なんか一気じゃなかったとしてもちょっとぜひ全部炭酸なんですよね、牛タンサイダー、何これ、これお酒ですか、おや、普通牛タンサイダー、コラーゲン入り、これちょっと池袋にある某店で見つけちゃったんですよね、牛タンサイダー、炭火焼き牛タン風味って書いてあるね、そうなんですよ行ってみましょう、まあ、マツコデラックスが絶賛した飲み物らしくて、やばい、美味しくないっていうことで、あ、美味しくなくて、美味しくなくて大絶賛、舌包みって書いてます、うん、それは嘘です、はい、嘘なんですね、はい、なんだろう、すでに一回いただいてて、もう二度と飲まないって誓ってるんです、牛タンサイダー、牛タンサイダーだよ、はい、もうじゃあ行きましょうか、そうですね、ぜひ香りから味わっていただき、あれかと思って、青汁をみんなでやろうって言ってたから緑虫とこっちだったらこっちの方が美味しくないですね、緑虫も美味しくなかった、普通に飲めたっていう人もいますよ、普通に飲める人がおかしいんですよ。どこで売ってるのって、だから宮城ふるさとプラザっていう池袋にあるお店。ああ、なんで牛タンの味をサイダーにしようとしたかな、うん、ね。まあいいや。本当に。まあでもコラーゲン入ってる。行ってみましょうか。せっかくなんで。怖えな。もう香りを楽しんでください。牛タンの匂いするんで。うわ本当に牛タンの匂いする。うわ。いやこのサイダーは本当に牛タンの匂いするじゃん、牛タンの匂いって調理前の牛タンの匂いします、液体で表現できるんだね、うん、すごいですね、じゃあすいません、はい、ぜひとも、うん、じゃあ今日も一日お疲れ様でした、はい、ありがとうございました、ありがとうございました、ありがとうございました、皆さんありがとうございました、皆さんお疲れ様です、お疲れ様でした、ソフトドリンクなんでいってらっしゃいっていう気持ちがすごい、うわ、そんな感じ、すごいこれ、飲んでる最中はさ、飲んでる最中はサイダーだよ、後味ちょっと飲んで、うわやっぱすげえな、ごくごく飲んで、ごくごく飲むの、じゃあごくごく飲んで、はい、で飲み込んだら、はい、鼻から空気抜いてね、鼻から空気抜いて、冷えたら美味しいじゃん、炭酸水とちょっと垂れかかった牛タンを一緒に飲む、やばくない、食ってこれやばいよね、後味やばいよね
この、香りが。後味すごい、これ。焦げ感というか。一言で皆さんに味を伝えようとしたら、牛タンの焦げ感がもう。ゲップの味なんですよ。あー、うん、そうだね。焼肉食べた後の、焼肉食べた後に、あの、ゲップで焼肉の香りが戻ってくる感じがする。飲んでる時はただのサイダーなの。そう、飲んでる最中は、ごくごく飲んでる時はサイダーなの。あ、でもまだダメだな、これ。やばいね、これ。すごいっすね。キュータンサイダーって言われてる。あー、すごい臭い。うわ、まずい、これ。すごいな、これ。すげえな、これ。とんでもないものを見つけちゃったんで、ちょっと皆さんにご紹介したくて。いただきます。ゆっくり飲んでください。ゆっくり飲みます。ゆっくり。サイマー後でこれゆっくり飲んで。冷やしとくから。冷やし、これ冷えてるとね。めちゃくちゃ苦笑いされてますよね。サイマー、あの、炭酸大好きなんで。ああ、そうなんですか。はい、まあ。炭酸よりも大事なものがあると思うんですよね、僕には。いや、これはね、すごいよ、ちょっと。これ本当に。ただ、ゲロの味っていうよりは耐えられますけどね。まあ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 、そうですね。酸っぱくないですから。うん、だって牛タン好きだもんね。牛タン好きでしょ、まあ、サイダーも好きでしょ、モザンも美味しいじゃんね。鼻から抜けていくときも。でもなんだろうね。もう飲みたくないのは。なんでだろうね、これ。飲むたびにもう毎回いらないってなるんですよ。あ、でも牛タン好きですよね。大好きです。サイダー好きですよね。サイダー大好きですよ。合わさるとなんでまずいんでしょうね、これ。なんでなんでしょうね。これぜひね、美味しいをかけたの。これ多分ネットとかでも買えるよね。おそらく買えると思います。はい。ぜひちょっとね、みんなね、これね、一回ね、物は試しにちょっと飲んでみた方がいい。牛タンサイダー。すごいな、これ。牛タンサイダーすごい。後味すごいな。いや、これオイスターできないな。これ飲みすぎた後に最後にこれソフトドリンクだからっつって一気させられたらリセットする。うん。これに連れられて出ちゃいますよ。うん。出せる。全部引っ張り戻される。戻されますね。これはちょっとよろしいですけど。一日の最後に飲むことで全てなかったことにできるドリンクってことですね。すごい。うん、なんか、綺麗にまとめてなかったこと。なかったこと。すごいな、これ。ちょっと俺まだ背中。俺もちょっとダメージ来てるわ、俺まだ背中ゾクゾクする、ちょっと。うん、なんか、嫌な焼肉屋の嫌な感じを、ね、ずっと食堂が味わって。なんだろうね、これ。なんだろうね、これ。何なんだろう。若干、ほんと、若干だけど、ニンニクも食べた気がする。ああ、わかります。わかります。ポテトチップスっぽいニンニク感あるくらいですかね。うんうん、なるほどね、うん。これ絶対コラーゲン入ってないでしょ。コラーゲン 1000ml 入りって書いてあるよ。1000ミリ。一応原材料名にも書いてるんですよね。でも、あの、コラーゲンペプチド、カッコの中にゼラチンって書いちゃってるんで。ゼラチン 1000mg 飲まされたってことなんですか。お客様相談室の番号載ってるからちょっとまずいって電話しようかな。めっちゃ書いてある。お客様すごくまずいんですけど、どうしたらいいですか。ですよねーのオンパレードだから、ずーっとですよねって言われますよ、それ。あ、でもこの商品の収益の一部を社会福祉および地域公振興に協力させていただいてるから、うん、そんな綺麗なことやってる人に文句言ったらいけない。そう、どうせだったらもっとあの美味しい商品でやってほしかったわ、それ。そもそも研究開発の費用を寄付するべきだったと思うんですよ。本当だよ。この人たちがね。この人たちがそのまま売り上げの一部ではなく。これすごいな。でも再現率すごいですね。すごい、本当にね。液体なのに本当に焼肉食べた後にゲップ、うん、した時のゲップが後味で香る。で、慎吾さんあの焼肉屋さんやられてたんでご存知かもしれないですけど、牛タンってこう臭み抜くまで超臭いじゃないですか。うん、そうですね。あの匂いがそういうことなんでしょうね。そういうことなんでしょうね。そういうことなんでしょうね。はい、ね、なんか水とか牛乳とかにつけてこう臭み抜かれるじゃないですか。仕込みの段階で。する前の。そうだね。まずかったん？キュウちゃんまずかったん？うん。うん、あ、今姫と喋ってた。あ、すいません。すいません。生臭いっていうよりは焦げ臭い、ね。焦げ臭い。そう、焦げ味。焼いた牛タンの味ですね。でも、あの、ニンニクも入ってたよね、その牛タンは。うん、その牛タン、ニンニクも入ってたでしょ。あとネギ。ネギとね。そう。うてじゃねえっつんだよ。射撃にすんな。二人で喋ってたからですよ。うてって誰に言ってんの。うてーだろうね。この辺で締めましょうか。はい、そうですね。はい、今日も一日お疲れ様ありがとうございました。また来週もやっておりますので、またよろしくお願いします。よろしくお願いします。それでは皆様、また来週。おやすみなさい。
まずかったね。